海の散歩から。海の散歩。ちょっと風出てきてるんですか、波も。もうみんな台風対策やってるさ。まだ静かなうちにやらないと。でも後ろから怪しい雲が来た。雨降りそうだね。あれ車にやるか。下ろして1回しか船使ってないけど、またすぐ台風対策。雨降る前に終わらそうね。今日もランニング船長です。シャワータイムだ。流してからロープ取る？風、雨入らんように。今回あんなもんか、レベル2。レベル2